やってほしいで、そっちボスね。あの大人になってまた元気に戻ってきてほしいです。綺麗な日立大宮市にできるように全力を尽くしたいと思っています。毎年あの大宮小学校の生徒さんたちに放流をやってもらって、その後河川のゴミ拾いまでやっていただいています。感謝をしています。自然を環境を守るというようなそういう大切なものを学んでほしいなと思ってます。なんか10匹近くいたかも。水飛ばせない。